こんにちは。YouTube を簡単に使いこなしていますか？最近ですね、YouTube、スマートフォンのアプリで、なんとね、動画の、並べ替えを、行うことができるようになりました。これはね、自分のチャンネルだけではなく、登録しているチャンネルとか、お気に入りの YouTuber の、チャンネルの動画も、簡単に、並べ替えることができます。今回はそのお話をしたいと思います。スマートフォンの、YouTube アプリです。マイチャンネルトップページです。この動画のタブをタップします。はい、動画の一覧が表示されます。左上、並べ替えと項目タップします。はい、人気の動画、追加日古い順。今はね、追加日新しい順になってますね。これを追加日古い順に切り替えましょうか。はい、そうしますと、私が12年前に投稿した2005青島というね、一番最初に投稿した動画が表示されていますね。はい、この並べ替え、これ人気の動画に切り替えます。タップします。はい、そうしますと、視聴回数の多い順に動画が表示されていますね。このようにして、この並べ替えの項目、人気の動画、追加日古い順、追加日新しい順が追加されましたんで、もうね、一発で動画をね、選ぶことができるように、並べ替えることができるようになりました。これはね、登録しているチャンネルも同じです。登録チャンネルタップします。はい、そうします。登録チャンネルの動画出ますね。例えばこの一番上のチャンネルタップしましょうか。チャンネルをタップします。はい、チャンネルに行きました。はい、このチャンネルの、動画のタブをタップします。はい、ここも並べ替えがありますんで、並べ替えタップして、人気の動画タップします。はい、そうしますと、視聴回数の多い、このチャンネルの、人気動画をね、選ぶことができるようになりますね。はい、これ、便利の良い機能かなと思いますんで、ぜひね、試してみてください。今回はスマートフォンの YouTube アプリで動画の並べ替えができるというね、お話をしました。これ結構使える機能ではないかなと思いますんでね、ぜひ使ってみてください。それでは今回はこの件で失礼します。